メンタル的にもちょっとイラーってしたなんかことがあって、ラディってセンターでいたら、振り向きざまに俺に顔面にパンチ食らったんだ。マジっすか。振り向いてバーンって、全然ボールのないところ、うん、で俺ガーンってやられてで俺はでレフに行ったんだけど誰も見てない。あの時ちょっと武田がフリーになってね、右サイドで、いまだに思うのが、自分自身がキープって声をどうして出さなかったんだっていう。あのイラク戦の後半なんですけども、まあ、1対1の同点ですかね。で後半に入って、どんな心境で臨んでいたのかっていうところも聞いてみたいな。1対1になるその失点の場面、俺絡んでて、あのかぶっちゃったのヘディングね、で飛べると思ったら飛んでないみたいな、もう疲れ切ってたと思う。もう疲れですか、やっぱり、自分の中でそういう感じですか。飛べるっていう、それが触れなかったのかな。でその前にちょっとメンタル的にもちょっとイラーってしたなんかことがあって、 1-0 で勝ってた時に後半始まって、ラディってセンターでいたら、振り向きざまに俺に顔面にパンチ食らったんだ。マジっすか。後ろにマークついてて攻めてる時に振り向いてバーンって、全然ボールのないところ、ほんで俺ガーンってやられてほんで俺うわーってレフに行ったんだけど誰も見てなくて、 VAR だな。ああ全然ない全然ない知らなかった。そのそれ見てないの。たかったも来てない。顔ですか。顔顔はやばいね。振り向きざまにボディーならいいけどね。たったん来て、それが2回ぐらいアキレス腱蹴ったかな俺。やってんじゃん。だからほら、やってんじゃん。いやボール蹴る。だからボール返し。溶かしときゃよかった。そうですよ。綺麗に削るからダメなんですよ。そこなのか。そういうのもあって、あとはもう疲れもあって、それでちょっと平常心失ってました。ちょっとあったんでそれね。それやられたらそうなるよね。カー来たの。カーってくるよね。ルーさんにとってかっこいいとは。ベリーディフィカルトなクエスチョンなんだけど、ワンワードでスピークするとノーギブアップってことかな。中身がないって。髪の毛はあるよ。ウルトラ育毛剤チャップアップ。でもそれで失点して1対1になって、それがやっぱ苦しい状態になったから、また自分自身も、やばいやばいやばいみたいな、またこの辺が暗くなってきたみたいな、喋らないと倒れちゃうような感じだったから、なんとかしなきゃみたいな。 でも絶対行くってね、多分信念もとみんなやってるわけだから。でもみんななんか疲れてたよね、最後、中盤の選手がよくやっぱ疲れてた、3人になってからですよね。3人、吉さんどうでした。相当きつかった。結局前半からこうほら俺らってさ、一応見ながら走りながら見てさ、で自分がどう動くかって決めていくじゃない、攻撃も守備も。で目と頭は動いてるんだけど、やっぱ体が出ない、一歩目とか、ここ出てくるって言ってグッと足がこううまく出ていかないとか。疲れですか。そうやってちゃんも言ったけど、ちょっとそのボールがこ日常だったらここ届くんだけど、届かないとか、そういうイライラがすごくあって、ジャッジは OK なんだけど体が動いていかない、ついていかないっていう、すっごいイライラして、で中盤が今まで見てた景色とちょっと違って、やっぱりイラクの選手ってやっぱドリブルとかね、メンバーも変わってきて、なんかやけにフレッシュにいやそうなんですよプレーしてきて、キレッキレでしたね。俺も森保もラモさんもやっぱり若干遅れていくんだよね。で柱の声とかやっぱ聞きながらやってるんだけど、ちょっとやっぱ声が届かないとか、多分喋ってるんだけどでっかい声は出ないんだよ。声が出ないし声も遅れるし動きも遅れていくみたいなところで、すごくこうイライラストレス感じながら、すごいあれですかね、早めに先制点取っちゃったってのもあるんですかね、心理的にどうなんですか。いやあれは、ね、いけるみたいな、あれはあれで良かったと思う。あれはあれで良かったですか。逆にちょっと集中力上がったんだけど、でも強かったですよね。強かった、正直な話。強かった。あのさっきの話じゃないですけど、一番強いっていうのは嘘じゃないですよね。嘘じゃなかったね。だからやっぱフォワードの選手サイドバック使ったりとかして、なんか対応点取ったらかすかな、なんか可能性があったみたいな。そうなんだ。だからもう攻撃的にガンガン来てたからね。いやドリブルすごかったですよ、いや結構あれじゃないですか、プレッシャーからもう解放されたからフレッシュ感出てたかもしれないですよ。ポジションチェンジもあるけど、来てましたもんね、うまいなと思ったもん。いやうまいと思ったよね。やばいなと思ったもん。早いっていうのはすごく、そう早かった。そうだね。だから予算が言うように切れてるっていうか、向こうのが早いっていうのを見ててもそれは感じました。分かった。余計に遅れちゃうんだよね、こっちがもう出足が遅くなって。そうですよね。でやたら中盤にスペースがすっごいあるみたいに見えて、
でそう人が入ってくるのがガンガン見えてて、うわ聞いちゃいれてくれと思って、もう何でもいいから中盤固めてほしかったのよ。もう一枚いてスペース埋めてくれたら、俺と森保とラモさんでなんとか、うん、で後ろに行かせないようにできると思ったんだけど、ちょっと俺と森保じゃちょっとしんどいな。難しかった、きつかった、きつかった。勝ち越しゴール決まった時の心境どうでした？いや嬉しかったね。また集中力高まったし、うんうん、オフサイドかなって一瞬思ったけど、オフサイドでしょ、あれはオフサイドですよ、ね、3メートルが前出てましたよね、あれ VAR だったもん。だけど入ったみたいな、これでまた集中力、また自分にも含めて、うん、これで勝てると思うのあったね、うん、でイラクの方も疲れてきて、うん、ロングボールが多くなってきた、ドリブルが少なくなってきて、で自分もその飛べないマックスのジャンプから80番のところにポイントを下げて、うん、その打点でヘディングするようになって、うん、まあ、それでまあ、あのやられてなかったから、うん、まあ、これいけるなっていうのはあったね。ただ中盤が苦しかった、うん、ああそうなりますよね、うん、だから北沢をでラモスさんが北沢北沢っつってあれ言ってましたよね、うん、ほんで、うん、みんなが北沢北沢って時に、あ福田がパッと入ってきて、あ福田かじゃあ もう1点取ってとどめさせたいのかなって、うん、あでも 1-1 の時僕入ったんですよ。入ったっけ。あじゃあ点を多分武田だ、武田の時だ、点を取りに行ったんだ、取りに行ったんだ、うん、はい、で勝ち越しゴールと一緒にいた、いたもんね。そうそう、いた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 。俺もフリーだったんですけど、やっぱりラモスさんは長山が使いました、その時。小林さんどこで出てたの？俺だから右のそういう感じ。ケンさんだから、ケンタ、うん、うん、そうそうそう。でもウイングではないね、うん、内側にいたよね、うん、いたいた、本来の形みたいな、うん、あそこで 2-1 になった時にはもう一回こう全体的にグッと盛り上がったし、で声がまた出始めて、そうですね、うん、だけども苦しい、とにかく苦しい。ライン上げられない、こっちがもう苦しくて。だハイラインっていうのはほらコンパクトスモールフィールドってのやってたじゃん、うん、それやっぱり 4-3-3 でなかなか運動量もないから下がったまんまだったんだよね。だからそれでも跳ね返せるっていう自信あったんだけど、でも跳ね返してもセカンドが拾えなくて攻撃につながってないんだよね、うん、だもう少し攻撃にっていうところでキーちゃんキーちゃんキーちゃんってみんなで言ってたんだよ。僕も見てて思いましたよね、武田さんが襟立てて出てたんですよ、うん、暑いのに襟立てて、暑いのに襟立てたのかって、ね、うん、言ったわよ、暑いの、いやけど暑い時はこうした方が涼しい、何らか考えがあるんだろうなと思いましたよ、うんうんうん、俺結構だってオフトの前でアップしましたからね。いや俺は行ってて、武田が来た瞬間にやっぱりもうなんか多分スカスカだったんだろうな、なんかあったんでしょうね、ああオフトはね、うん、ここで 2-1 じゃなくて 3-1 とどめさせて安全に終わろうっていうのは今だから監督としてのあジャッジはこうだったのかなみたいなね、あの時は分かんなかった、もう、なんで来たんだじゃないんだっていうのはあった。キーちゃんを入れて守りに入るっていうのが嫌だったのか、うん、あキーちゃんが守りってわけじゃないよ、タケ、うん、が入れると全体が下がるから、ね、そうそうそう、もっとライン上げたいから攻撃的にっていうメッセージを出したかったのか、いやこれで守りきるよっていうメッセージになるのか、うん、まあ、分かんないけど、今だからそんな感じでいますけど、まあ、それはうまくいかなかったってことですよね、うん、結果的には、ね、でも俺はもうあのラモスさんもあれだと思うんだけど、話はしないけど、まあ、武田でできて別にダメじゃなくて、まあ、これでいこうみたいなんで、うん、別になんだよっていうのはなかった、うん、あそれはもう監督が決めることだから、じゃあこれで終わらせようみたいな、その後同点ゴールが本当に残り何秒かとかでしたよね、あの時って決まった時やっぱりどんな心境になっても、だからあの時ちょっと武田がフリーになってね、右サイドで、あの時に未だに思うのが、自分自身がキープって声をどうして出さなかったんだって、あそこでセンタリングじゃなくてキープしろっていうものが声が出なかった、それは全員だったと思う、うん、あれはだから武田としてはもう3点目取りに行ったんだろうなっていう選択肢だったと思うのね、まあ、オフトに何言われて入ってきたか俺知らないけども、うん、3点目取れって言われたかもしれないしね、だからそういうとこから始まってボール流れて、で森保がまたすぐ回収、今度蹴った時に回収して、でラモスさんに預けて、すぐにでラモスさんがそのコーナーって俺多分叫んだと思うんだけど、蹴ったはずがやっぱり足が張ってて短かった、うん、ね、引っかかったね、うん、で引っかかったボールを縦にそのまま入れられて勝谷さんと競争があって、うん、勝谷さんもフラフラだったから、そこでコーナーキックになった、でもう絶対中に入れてくるもんだと思ったけども、その時にコーナーキックになった時にレフリーにフィニッシュって訴えたら、ワンモアプレーだって言ったの。ああそうなんだ、レフリーが、まあ、これで終わるんだみたいなのがあって、ショートの頭はなかったね、
もうそれも早かったでしょ、ショート時間かけないでね、うん、時間かけないで早めにやりましたよね、うん、で勝也さんがなかなかもう立てなくて、うん、スライディングしたまんま で勝也勝也っつって立たして、そしたらショートをフッと始まる。そしたら大外に堀池が入ってるはずがショートで出てきたゴールの中で多分入ってたんだよ、うん、あそこのポストに、うん、始まったから出てたんでしょ、あそうなショートで強いシュートじゃなかったですよね、ふわーんだからね、吸い込まれていくような、だからその瞬間っていうのは嘘だろっていう、自分と松永さんの間にふーっと入っていくから、え、しげさんそれ取れないのか、えみたいな、でそのままふーっと入っていったから、うわーみたいな、もうそっから真っ白だね、頭の中も真っ白なんて、でその後どう終わったか覚えてない、うん、まさかのショートですよね、うん、あんなショートするしないっすよ普通、何もかかってないよだと思うよ、だって引き分けになったからって何もならないから、ね、うん、本当は競馬勘なかったから、ね、ただその後ね自分の中に戻ってきたのが、うん、みんなの状態 見たあのグラウンドの状態でなんかこう泣きながら自分が、そしたらうわこれって、あそうだ俺最後あのゴール裏に挨拶しに行かなきゃみたいな、うん、それで頭がふっと浮いて、これみんないけないだろうなと思ってとことこ行ったら、みんなが気づいたのかわーって言って、はい、あみんな分かってんだと思いながら、うん、なんで申し訳ないなって思いながら、まあ、サポーターのところに挨拶しに行った覚えてるから、だからすごいあの終わったのも気づかないし、もうダメっていう、もう一回プレーすればいいのにって言われたかもしれないけど、そんなんもうワンモアプレーって言われてるから、こっちもあとは僕の印象に残ってるのはロッカールームかな、うん、その帰ってきて松永さん大声で泣いて、そしたらあの時からロッカーをきれいにするのが当たり前で、で、みんながシャツを脱いだやつをサボの選手たちが袋に詰めたり、沢登りがほうきで吐いてたりとか泣きながら、みんな、まあ、そのシーンを思い出すたびにやっぱりこう今でもぐさーって来る、で津波さんとかを連れてってあげたかったなとか、うん、あのロッカールームは僕の中で最後一番印象に残ってるかも、ひょっとしたらその2番目にあのゴールも含めてだけど、うん、本当にあんなのは自分 の中ではもう一緒ないだろうね、あれは、まあ、あれは悲劇だったんですけど、でも決してこう恥じることもなく、うん、誇りに思う仲間だし、やっぱり僕ら日本のサッカー変えれたと思ってるので、うん、素晴らしい仲間だと思うんですね。なんかこう日本代表っていう、こう年表の中に入れたことは大きいし、うん、逆にラモスさんとかを僕らそうね、それはあるわね、思いはね。